ウヘルスケイ・フラジシュチェは、チェコ・ツリーン州の都市、モラビア地方に属する。モラバ川の支流オルシャバ川の南にある。1257年、プシセミスル町のオタカル2世は、モラバ川に浮かぶ島の上に、ノビー・ベディグラドという都市を築いた。14世紀には、フラジシュチェの名で、ボヘミア王国王立都市とされた。17世紀、市名に、 ハンガリーのを意味するウヘルス系が付け加えられた。オーストリア支配時代には、ウンガリッシュ・フラディッシュに、軍と機能が置かれていた。ウヘルス系フラディッシュチェは、チェコ南東部モラビア地方から、スロバキア南西部にまたがる、モラブス系スロベンスコ地方の中心地である。民族伝承や音楽、民族衣装、方言が、チェコの他地域と異なる。 ポラティッシュウントグリッチトリーチオーガニゼーションでアイム、ライクスレイズバートラテナンランダーイン、オストライヒアオスデムヤー1869生百169。ありがとうございます。